こんにちは、開講師です。今日はですね、クラウドファンディングの幕開けて大成功を収めた圧倒的な映像美を誇るこだわりのモバイルプロジェクター。こちらご紹介します。じゃーん。シネマージュ。はい。これ話題になってたんで、気になってる方もいるんじゃないかなと思いますけど、手に入れましたんで、こちらご紹介していきたいと思います。さあ、早速開けてみましょう。せーの。はい。こちら、本体になります。円筒状のこの本体。天面がタッチパネルになっています。タッチセンサー付きです。で、レンズがあって、でピント調整用の部分、それから背面行くと電源ボタン、それから 3.5 ミリの外部スピーカーとかヘッドホンをつなぐためのジャック、そんでここ USB ってありますけど、今刺さってんのはリモコン用のレシーバー、もう一個 USB 端子でしょ、それから HDMI の入力で DC インですね、電源を入れるところです。はい、シンプルな作りですけども、サイズこんな感じです。かなりコンパクトです。上面見てみましょう。上面はこの Bluetooth のマークと戻るボタンと、あとはメニューを表示させたり、真ん中で決定したり、横で選択したり、ボリュームのプラスマイナスがついてます。で、底面行くと、4分の1インチのネジ穴が切ってあります。で、付属品は、電源供給するためのアダプターでしょ?それから、マニュアルとリモコンになってます。このシネマージュはですね、幕開けで大成功を収めたわけですけども、まあ、どんなプロダクトかというとですね、持ち運びできるサイズ感、上面が簡単操作のタッチスクリーンになっていたり、Android OS を搭載していて、デバイスに接続しなくても、これ単品で YouTube とか各映像サービスを楽しむことができたり、200アンシルーメンの明るさで約2時間も内蔵バッテリーで映像を楽しむことができたり、4K 動画とか 3D 動画にも対応してたり、かなり多機能なんですよね。8000mAh のバッテリーを搭載してるんで、まあ2時間連続して映像を楽しんだりすることができるんですけど、大きなスクリーンで映像を楽しむことなんかもできます。この本体の中には 3W のスピーカーもついていて、本体だけで高音質な音声を楽しむこともできるし、16GB のストレージも内蔵してます。ちなみに映像の解像度は 1920×1080p のフル HD 画質でスクリーンに映すことができます。これだけコンパクトなんで、アウトドアシーンなんかではかなり活躍するんじゃないかなと思います。もちろんお家でも場所を選ばず、どこに持ち運んでもどこに設置しても使いやすい大きさなので、屋外屋内問わず活躍できるプロジェクターだと思います。じゃあクラウドファンディング幕開けのプロジェクトのページを見ながら、どんな製品か説明していきたいと思います。はい、こちらが幕開けで行われていたシネマージュのプロジェクトのページになります。約1800万円集めてサクセスしてます。かなり大成功したモバイルプロジェクターですね。天空映画館を持ち歩こう、圧倒的な映像美を誇るこだわりのモバイルプロジェクター。持ち運び可能なポータブルサイズで圧倒的な映像美とこだわりの音質を実現。プレミアムオートフォーカス、ピントが合わないということはもう言わせません。300インチ迫力のサイズ、200アンシルーメンの驚異的な明るさっていうことです。モバイルプロジェクターの常識を超えた傑作。 1080p フル HD の解像度で 3D にも対応してます。圧倒的な握力、300インチ、300インチかなりでかいですよね。ちょっと後で映し出して見てみましょう。お家で300インチで映画とか楽しめたらかなり楽しいですよね。これまでの家庭用プロジェクターは100から150インチが一般的っていうことなんで、まあ、それからすると2倍の大きさになるっていう感じですね。で、解像度がね、1080p、これはいいところですよね。かなり綺麗だと思います。明るさが200アンシルーメンなんですが、モバイルプロジェクターではトップクラスの明るさっていうことですね。さらにですね、シネマージュは映画館などで業務用に使われることが多い DLP 投影方式を採用しているっていうことで、これまでの家庭用モバイルプロジェクターに多く使われていた 3LCD 方式と比較すると、明るさとかカラーコントラストが鮮やかで、かなり綺麗な映像で楽しむことができるみたいです。オートフォーカスついてるっていうのはいいですよね。オートフォーカスでしっかりピント合わせてくれて、で、自動で台形補正もしてくれるようです。台形補正は上下トータルで80度の角度まで自動で水平な投影をしてくれるっていうことですね。これもかなり便利です。パッと設置しても角度がまっすぐじゃないと気持ち悪かったりするじゃないですか。その点、自動台形補正がついてると雑に置いても結構しっかりと綺麗な長方形で投影してくれるので、これは嬉しい機能だと思います。 3W のデュアルスピーカー搭載、天空映画館は一層上質空間へ。 3W のデュアルスピーカー、これもね、楽しみですね。どんぐらいの音質で聞けるのか。広範囲なタッチパネル設計でストレスフリーな操作性。このタッチパネルはかなり使いやすそうですね。表示もかなり大きくて操作しやすいと思います。もちろんリモコンで操作することもできて、リモコンはマウスモードとカーソルモードがあります。マウスモードっていうのは、なんかレーザーポインターみたいにリモコンを動かすとカーソルが動いてくれるモードで、これはかなりね、便利です。ワイヤレス接続なので、あらゆるデバイスに対応と書いてありますね。ワイヤレスで楽しむ自分だけの映像空間。様々なデバイスに対応、iOS、Android、Windows にも対応してます。スマートフォンとの接続はもちろんワイヤレスだし、Wi-Fi 接続して、インターネットに接続して、
映像のストリーミングサービスを楽しむことなんかもできます。そして8000mAh のモバイルバッテリーとしても利用可能。これ面白いですよね。こんな機能があるんだ。まあ、背面さっき紹介しましたけど、上から電源ボタン、イヤホンジャック、 USB ポート、 USB ポート充電、あ、この充電マークはこっから電源供給できるってことなんだ。面白い。ここに電気のマークがついてたんで、これなんだろうと思ったんですけど、このシネマージュ自体を 8000mAh のモバイルバッテリーとして使うことができるっていうね。面白い。これ便利だと思います。で、 8000mAh あるんで2時間の投影ができる。これもすごくいいですよね。その下 HDMI ポートと DC ジャックがついていて、まあ、外観こんな感じになってるんですけど、なるほどね、そういうことか。おうち時間にこうやってお家でゲーム楽しんだり映画見たりっていうのもいいでしょうし、あ、天井にねこんな風に映して、これね僕たまに、やるんですけど、寝る前に天井にプロジェクターで映像を映して映画とかアニメを見ながら寝るっていうね、これ結構おすすめです。もちろんアウトドアでも活躍できますよね。あ、ホテルに持って行ったりね、まあこれだけ小さいんで、ちょっと荷物に余裕がある場合は持って行っても楽しいんじゃないでしょうか。あとはなんか家族で旅行するとか、お友達とどっか行くっていう時にバッグにポンと入れていけば、みんなで楽しむこともできますよね。もちろんビジネスシーンでも、まあプレゼンテーションとかでも使えると思います。パソコンの画面を映したりね、携帯とかタブレットの画面をミラーリングして映したりってこともできるし、かなり便利だと思います。製品の詳細ちょっとだけ見てみましょう。サイズとか重量が気になりますけど、サイズはですね、直径9センチ、高さが 16.1 センチになってます。で、重さが 740g、 結構コンパクトですね。はい、じゃあ設置して使っていってみましょう。さあ、今こんな感じでシネマージュを設置してみました。デスクの下に設置したんですが、壁まではダーッといって 3.6 メーターで今設置してあります。かなり大画面、もう壁いっぱいに、はい、こんな感じでかなりの大画面になってます。壁からシネマージュまではだいたい 3.6 メーターで、今映し出されているスクリーンのサイズが横3メーターで縦 1.7 メーターぐらいです。約ですね、かなりの大きさになってます。ちょっとね、電気を消してみましょうか。電気を消すと、はい、こんな感じです。今ちょっとフリッカーみたいになってますが、肉眼で見ているスクリーンは綺麗です。ちょっとシャッタースピード変えて綺麗に映してみましょうか。はい、こんな感じで綺麗に映ってます。いかがでしょうか。ちなみに僕が立ってみるとこんな感じです。相当大きい。じゃあ使い方をちょっとやっていきましょう。リモコンは電源ボタンとミュートボタンと、あとはピント合わせとマウスボタンでしょ、 OK ボタンとカーソル、ホームボタンと戻るボタンと音量のプラスマイナスがあります。マウスボタン押すと、これすごい便利なんですけど、マウスがこうやって出てきてくれて、リモコンを動かせばマウスカーソルが動いてくれます。これすごく便利。これで一個一個見てみましょう。 E シェアっていうのはミラーリングができるやつですよね。で、YouTube でしょ、 Google Play でアプリやゲームを追加することもできるみたいです。まあ、ゲームはどうやってやったらいいかちょっとわかんないけど、まあ、便利なアプリを追加したりっていうのはいいかもしれませんね。で、アプリの管理があったり、ここでインストールされてるアプリを管理したり、設定ボタン、ファイルの管理とか HDMI 入力とかですね、この辺が簡単に選べます。設定見てみましょう。ネットワーク設定、これは Wi-Fi 接続するときに使えますね。 Bluetooth は外部スピーカーとかを使うときに使えます。言語と入力の設定とか、投影方式、これは台形補正もできるし、投影モードを選択、カーソルの速度とかフォーカスモードとかいろいろ設定できます。ファンの風速なんていうのもありますね。でも聞いてるところファン結構静かです今のところ。あ、これは自動で今設定されてますね、デフォルトでは。あと音の設定、音今音量は 100%、 日付と時刻の設定、デバイス情報とあります。ファイルの管理見ると、内蔵ストレージに入ってるファイルがここで参照できます。ちょっとミラーリング使ってみましょうか。 iMirror、 これを開いてスマートフォンの e シェアアプリを開きます。そうするとここにもプロジェクターの名前が出てますんで、これを選択。で、テレビミラーを押すと、今プロジェクターに映っている映像をスマートフォンに映すことができます。はい、戻ってみると、はい、こんな感じで、プロジェクターの映像をスマートフォンに映すこともできるし、今度はスマートフォンの映像をプロジェクターに映してみましょう。画面を共有する。iPhone の場合ってやることでミラーリング開始できます。画面ミラーリング。プロジェクターの名前が出ましたね。これで選択すると、スマートフォンの映像をミラーリングして使うこともできます。Google Chrome を開いて、
テントサウナが出てきましたけど、横画面で見ることもできます。横画面にしてあげると、はい、こんな風に画面を広く使うことができます。スマートフォンで見ている映像とプロジェクターに映ってる映像が同じですね。これがミラーリングです。これはとっても便利。ミラーリング停止するときはこの設定からミラーリング停止を押すだけです。ミラーリング停止、はい、これで戻りました。じゃあ、YouTube も見てみましょうか。ネトフリとか Amazon プライムとかは、まあ、著作権に引っかかるんで、 YouTube で僕の動画ちょっと見てみましょう。音声どんな感じか。検索から河合浩二を検索して、はい、出てきましたね。このマウスカーソルとっても便利で、リモコンを動かして OK ボタンを押せば選択できるんですけど、 OK ボタン長押しでドラッグ&ドロップができます。これでスクリーンをスクロールすることもできます。下までいっぱい検索結果があるんで、 OK ボタンを長押しして上にやってあげると、こんな感じでスクロールすることもできます。何見てみようかな。オープニングが音楽から始まるやつ、僕が前に紹介したスケボーの動画、これ見てみましょう。再生。はい、止めました。ちょっともう一個見てみましょうか。再生。はい、こんな感じです。音声も映像も結構いい感じですね。まあざっとこんな感じなんですけど、オートフォーカスと自動台形補正ちょっと試してみましょうか。設置してあるシネマージュをずらすので、そうするとオートフォーカスが効くので、ちょっと見ててください。動かします。はい、オートフォーカスが開始されました。これで勝手にフォーカス合わせてくれる、ピント合わせてくれるっていうのはすごい便利ですね。じゃあ自動台形補正やってみましょう。設置してあるシネマージュを傾けてみましょう。おいしょ。どうかな？はい。わかりましたか？傾けても水平に直ってくれます。はい。ほら、直った。で、ピント合わせも自動でやってくれる。ほら、台形補正優秀ですね。いい感じです。はい、いかがでしたでしょうか。今日はですね、こちらの高性能なモバイルプロジェクターシネマージュご紹介しました。気になる方は説明欄から URL チェックしてみてください。モバイルプロジェクターとかがあると、まあ、今本当にね、おうち時間にいろいろ動画コンテンツ見たり、まあ、YouTube もそうですけど、 Netflix とか Amazon プライムとか見てる方多いと思うんですけど、モバイルプロジェクターがあるとスマートフォンとか、まあ、パソコンで見るのとまたちょっと違った楽しみ方ができるので本当におすすめします。はい、またこういったクラウドファンディングの面白いプロダクトとか、あとはガジェットとかドローンの動画たくさん紹介していきますんで、よかったらチャンネル登録して次回以降の動画を見てください。アメリカンスクールバスを改造して日本縦断これからしますんで、そちらのコンテンツは説明欄に載ってる別のチャンネルで発信していきますんで、よかったらそちらもチャンネル登録してもらえると嬉しいです。 SNS の情報も説明欄に載せてますんで、よかったらチェックしてフォローしてみてください。さよなら。